お疲れ様だっぺ。いやー、今日はどしだ？調子は良かったが？うんだ。そだな、わかるべ。俺も今日はちょっと体が重くてよ。まあ、レッサーパンダだし、あんま重くはなんねえけどな。はっはっは。ハクション。んでな、昼ご飯に食べたタケノコがよ、どえりゃシャキシャキしとってよ、俺の歯が負けるかと思ったべ。まあ、負けるわけねえけどな。ほら、パンダだもの。んだば、今日も頑張ったし、エヴァ、さいなら。